AWS クラウドプラクティショナーサンプル問題4問目を解いていきたいと思います。 AWS 内に仮想ネットワークを作成するにはどの AWS ネットワークサービスを使用すればよいでしょうか。 A AWS コンフィグ、 B AWS ルート53、 C AWS ダイレクトコネクト、 D Amazon バーチャルプライベートクラウド。この答えは D のAmazon VPC、 Amazon バーチャルプライベートクラウドになります。 A は以前の問題にも出てきますが、構成を管理するためのツールになっています。ルート53は DNS、 ドメインを管理するために使えます。ダイレクトコネクトは拠点と VPC ですね、今回回答になった VPC の仮想ネットワークと専用線でつなぐためのサービスになります。なので今回は専用線を接続するものではなくて、あくまで仮想ネットワークを使うものなので D の Amazon バーチャルプライベートクラウド VPC となります。